やっぱりなんや言うても、火薬やん。はい、こっから、TNT 一発に変えてみるかな。どうも皆さん、マグニでございます。お元気でいらっしゃいましたでしょうか。やってまいりました。皆さんね、ちょっと今、待機中です。ね。マグロに食える日。なので、後ほどね、ご登場いただくというような形で、よろしくお願いいたします。本日は、裏で、ある程度準備させていただいておりますので、ちょこちょこっと作業して、本日も、やってまいります。ショータイム。マグロです。もうね、早速見に行きましょう。裏でやったことといえば、あ、そうだ、生、これで木を貯めたりしましたね。で、ここご覧ください。これ、トラップタワーの作りです。もうちょっとこうなんかやったよみたいな感じの跡がありますけど、そうなんですよ。このスペースをね、幅をね、変更いたしました。どのように変わったのかというと、今までは1個ブロックを通してですね、この、発射装置の方につなげていたんですが、もう直接つなげて、こうスペースを、2マスにしてみました。もうっていうか2マスでよかったのよ、そもそもね。そもそも2マスでよかったんですよ。でプラスここに、あるものをつけることで枠モブを制限することができる。火薬が欲しいわけよ。つまりね、匠だけ湧いてくれりゃそれでいいわけ。今日はね、そういう動画でございます。ではこちらのコメントをご覧ください。兄弟ネームキャベツ1223、火薬のみが欲しいのであれば湧き層の高さを 1.9 にしたら湧き層には雲とクリーパーのみ湧くようになりますよ。天井にトラップドアということでですね、トラップドアを設置してやっていこうと思うので、今までね3マス、2.5 マスとかになってたんですけれども、2マスに変更して、もうしてあります。実は2マスになったのでこのスペースがねちっちゃくなるじゃん。だから今まで3層だったのが4層になってます。層増えてもどうなんだろうなっていうことはあるんですけども、そういう風な形でやらせていただこうかなと思います。でね、どうやらいろいろ調べてたんですよ。ゾンビもね、湧いちゃうんだって。ゾンビも湧いちゃうし、まあ、雲はね、これ、今回どうしても除外できないような作りになってますから、うちのトラップタワーはね。雲とクリーパーだけのはずなんですけど、ゾンビもなんか湧いちゃうらしい。はい、から取り寄せたのは水中呼吸う耐久3、水中作業1、アイテムボーナス3。まずはこいつにアイテムボーナスだな。アイテムボーナスをつける。まあ修繕とかはねまた取りに、修繕も取りに行きたいね。こいつにダイヤモンドのツルハシに耐久3をつける。よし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 。あとはヘルメット用なのでヘルメットに、水中作業つけて水中呼吸をつける。あ、関節攻撃耐性ついちゃう。これはちょっと今日はやめとこう。水中作業さえとりあえずできれば、で経験値まだ17あるのでせっかくだから行け。はい、どうもどうも。ここの人大きくなった話したっけ。で修繕つけれるな。修繕2つあるもんな。じゃ剣に修繕をつける。でブーツに修繕をつける。まだなんかつけられそうなので水中呼吸をつければ今日はバンバン剤なんじゃないかな。はいはいはい、ちょうど経験値1になった。いいねいいね、気持ちいいね。じゃあなお前ら、準備は実は整っておりまして、この中に入っております。これかなり放置しました。はい、このようにですね相当火薬集まっております。この花火ボックスに預けておきましょう。上に登れますか。こっから登ると、はい、ご覧くださいね。寝て明るくしましょうか。ちょっと待ってね。じゃあ、数えてくださいね。まずは1層目、2層目、3層目、4層。なんかねやはりこうバグで水がこう出なかったりしてる時があるので、こうやってボタンを設置しておけばいつでも水出したりね引っ込めたりってことができるから、ボタンを設置します。そしてこのまま下に降りていって、ここに降りまして、これ観測者ですね。こうですね、ドロッパーですね。でそうするともう戻れなくなっちゃうんですよね戻れなくなっちゃうんだけど、ちょっとね、うまくそこは戻って、はい、でここはもう閉じちゃって OK です。ただ水流すだけなので、でボタンをこちら側からつけましたら、うん、もういつでも、うん、できるようになりましたね。はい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 。あとはそれぞれに水を入れて、スタートさせるだけなんですが、水バケツが1個足りないじゃないか。はい、水をすくい。お前またウィッチまた落ちて、なんで落ちんの。前もいたよなここに。ここに水バケツは最後に入れたい。なんか変な、ちょっとでも失敗してね水出ちゃうと嫌だから。じゃあつけていこう。トラップドアをこうやってつけていく、単純な作業でございます。ただしめんどくさい。
あの方向とか特に関係ないんで、ひっつきはもうそれで OK です。さあがっつりつけていきますよ。でね、今日はね、そのこの匠仕様に変更して放置していこうと思うんだけども、違う目線で、お届けしようかと思ってるんですよ。これ足りないわってことで、ツリーファームを動かさなければなりません。はい、全部引けたね、全部引けたね。じゃあ次は3段目、今4段目に設置しておりましたので、次は3段目だな。どこまで置けるか。あ、ここなんかもう全然置けないわ、もう全然足りないわ。甘かった。トラップドアめちゃくちゃいるわ。これ下付きハーフブロックで道作ってるんですよ。それで、あのボタンを押しに行けるようにしようと思ってこれ作ってたんだけど、これのね、ハーフブロックも忘れたし、まあ、帰って、そのハーフブロックと、そうだな、木材を大量に集めてこようかと思います。TNT 一発に変えてみるかな。ここを取っちゃえばいいんじゃないの ?TNT を一発発射するだけに変更した状態です。しばらくやってみましょう。うん、このままちょっと続けてみよう。半分で済むからね、TNT が。はい、すいません、皆さん、潰れました。オークの巨木になっちゃってたんだと思うんだよね。やっぱりオークが変なとこ生えちゃったんだと思うんだよね。安心して放置できねえじゃねえかよ。結論からは申し上げまして、手で取った方が早いわ。トラップドアが全部張り付いたところまでカットします。全部にね、トラップドアを設置することができましたということですね。その中触りに行ける足場を全フロア分設置して、ここまでかな。そうだよな、ここまでだな。よーし、では、ここはもういらないんじゃないかな。回収。おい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 、何それ何それ何その、何そのゆっくりなやつ。足場ブロックってもっと激しく潰れるんじゃなかったんですか?あれ?なんか重てえの?もしかして。特に重たい。ことやってないと思うんだけどね。それでは、最後の仕上げですね。これ登りまして、水を入れていく。水バケツを設置していき、あとはもう放置スタートですよ。設置完了。理論上これで、匠の湧く確率が増えて、何のキノコ?何のキノコこれ?何のキノコですかこれ?ヒヤさんカモン。マグロに食えるヒヤ。はい、ヒヤさん登場いたしました。どうもどうも。マグロに食えるヒヤ。これぐらいだったら多分大丈夫だと思うんだ。これで見れればいいじゃないですかねえ。よーい、マグロに行く維持費。おかしい感じになってるね。水の出がなんか変だぞ。湧いた、流される、落ちる、ゾンビしか湧かない。難しいね、トラップタワーって。あー、クリーパーが今出ましたね。あー、今ようやく匠が一体。今のところ水の出方が、ちょっと均一化してきてはいるけど、だんだん下に伝わる速度が遅い感じだな。さあ、一番上が今水を出す。で、それを感知して、次が水を出す。遅いでしょ、ほら。全然水出さないんだよ。ようやく出すでしょ?これなんでなんでなんで?で、三つ目もようやく出すでしょ?まあ別に大丈夫じゃ大丈夫なんだけどね、これでも。はい、やはりね、やはり気になる。やはり私は気になってしまった。一旦止めるからね。登っていくと、水が出とかないとダメなんだよ。この状態で。水が出てるべき。一番上が出てないんですね。うん、一番上が出てないような状況になってる。で、こっちはこっちで止まってるよね、ちゃんとね。あー、止まってる止まってる止まってる。止めてこようかな。てか、ここを止めれば、ここを止めれば、下のやつが全部止まるはずなんで、で遅いな。でこの状態で一番上をの水を出してあげると全部の水が出るはず。あー、ダメだ。全部の水をがこれでカパッと出て、遅いなー。遅いなぁ、全部の水が出るの。やっぱり気になったんで、いろいろ調べていたらですね、どうやら、オブザーバーが感知して、その動力を出すタイミングっていうのが、もう毎回違う感じがしましたね。
はい、ちょっと明るいところで見てサムネイル撮らせていただきましたが、もういろんなことが気になりすぎてああだこうだ手出した結果、まあなんだ解決策は見つからない上になんだか効率も悪くなっちゃったような感じでおしまいです。それでは本日の誕生日の兄弟たちよ、おめでとうございます。マグロリクイズ、おめでとう。そしてまた次の動画でお会いいたしましょう。ほな、マグロリクイズ。